はい、どうも、なおちんです。さあ、今日もドラクエ10オフラインやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、先日の放送で、奇跡の香水の効果が上がって、転生モンスターに出会いやすくなったよっていうやつをやりました。で、コメントもらいました。ありがとうございます。レベルの高い転生モンスターは、意外と出現率低くないですかというコメントですね。それちょっと調べておりません。この前が桃色三姉妹で、結構弱いモンスターだったんですよね。なので今日はレベルの高いモンスターの転生に出会いやすくなってるのかどうか、これを調べてみたいと思います。まあ、ちなみに、これスライムタワーだね。こいつレベル低いんだけども、こいつとはかなり、遭遇率が良かったんですよね。ちょっとやってみましょうか。奇跡の香水を使って、やってみます。何回ぐらいで出るでしょうね。うまくいけば、本当一発目で出たりとか、すると思うんだけども、あ、一発目ではなかったですね。あ、出た。6回目ですね。6回目で、簡単に出会うことができました。開始1分半ぐらいですね。開始1分半ぐらいで、普通に出会えてます。うん。この前30分これをやったところ、15回出たんですよ。転生モンスターが30分で15回出ました。では、レベルが高いところ行ってみましょうか。今日は、ちょっとレベルの高めの魔界執事、そして地獄のドアボーイ、この2体を出してみましょう。それでは魔界執事のノーマルモンスターアモーデウスがいる場所に来ました。ではここで、やってみましょうか。とりあえず奇跡の香水をつけて30分間やってみます。どれぐらい出るんでしょうかね。まあ、一発目からは、そうそう出ないでしょう。さすがに。あ、出たじゃん一発目から出たよ。一発目から出たよ。これ、別に敵のレベル関係なしに、出るんじゃないですか。なんか、そんな気がするんですけどね。わかんない。うん。でもなんか、出にくい気がするっていうね、報告だったので、もしかすると、うん、今回はちょっと、たまたまで、本当は出にくいかもしれない。うん。いや、まさか一発目から出るとは思わなかったんだけども、どうでしょうか。さすがに30分で15体っていうのは、ないかな。うん、倒す時間もちょっと時間かかるしね。なので、30分にどれぐらい出るでしょう。おいおいおい、あ、出たけどもこれ倒すの時間かかるんだよな。かなり HP が高い。だから遭遇はするけど30分で15体は難しいね。うん、3姉妹は一発で倒せたんだけども、こいつはねかなり叩かないと、うん、やられてくれないので時間かかるんだよな。まあ、とりあえず30分はしっかりやりますね。あ、また来た。時間かかる。はい、来た。はい、来ました。もう戦わずにね逃げてます。もう時間かかる。はい、2連続。これ3連続来るよ。3連続来ちゃうよ、これ。どう ?3 連続!3 連続来た。はい、まあまあ出るよ。うん。すごい出る。はい、それでは30分が経過しました。最初の3回だけ普通に戦いまして、あとは遭遇しても逃げるを使ってます。
やっぱり戦うと1分ぐらいかかるので、ちょっとね、時間がかかりすぎるのよね。なので、正確な数字が測れないかなということで、逃げるを使ってます。はい。で、この魔界執事、30分間で、21回遭遇しました。めちゃくちゃ遭遇する。スライムの、桃色三姉妹か。あれは15回だったのよね。まあ、全部戦ったんだけども、こっちの方が、出会う。4回か5回に、一度は必ず会うし、まあ、2回連続っていうのも結構あったので、高レベルの方こそ、よく出会うのかな？あ、夜になっちゃったね。はい。では、まあまあ、結果は大体見えたけども、地獄のドアボーイ。あいつも30分間やってみましょう。それでは、地獄のドアボーイのところに着きました。30分間やっていきましょう。さすがに一発目からは来ないよね。来ないね。オッケー。さっきのアモーデウスの時は、一発目から来たからね。さすがに一発目からは来ない。でも、おそらく、いや、単体でできてくる敵は意外と、転生が出にくいのかな？そういうことか。まあまあまあ、出てこないね。いや、出たわ。5回目で出ましたね。いや、出るわ。出ます。間違いなく出る。おい。でも、こいつもあれだね。倒すと時間がかかるタイプなので、2回目以降は倒しません。最初の一発目だけ。まだこいつは倒したことなかったので、図鑑埋めるために倒しておきます。HP 高いのよね。この転生モンスターって HP がもうめちゃくちゃ高いんで、できれば戦いたくない。本当に硬いね。どんだけ HP あんの？そこら辺のボスよりも HP が高いのかもしれませんね。いけ。やった、ようやくか。で、終わりか。終わりでしょう。はい。お、えらいスローだな。相手にもならねえな。はい。ということで、地獄のドアボーイか。30分間やってみます。いた。やっと出た。地獄のドアボーイは意外と出にくいかもしれない。今のね、8回目ぐらいだったんだよね。出ないね。やっぱり、モンスターによっては出にくいやつもいるのかもしれません。いや、まだ開始4分だからわかんないけどね。とりあえずまだ開始4分で、2体か。2体にしか出会ってません。意外と遭遇率が悪いですね。やっと出たー。はい。はい、それでは30分やり終わりましたね。地獄のドアボーイ、強いね、あいつ。もう、とんでもなく強くて、そこら辺のボスより強いんじゃないかっていうぐらいのレベルでしたね。時間かかるわ。まあ、なので、1回目だけ戦って、あとは逃げてます。時間がかかりすぎるからね。で、この地獄のドアボーイ、意外な結果が出てます。なんと、30分間、戦って、おい、どこまで行くんだ、お前。どこまで行くんだ、まあ、いいか。30分間、ずっと戦いまして、出現したのは、6回です !6 回たったの6回だよ。まあまあ、魔界執事は21回だったからね。桃色三姉妹も15回だったからね。それに比べると、明らかに出現率は悪いです。すごく悪い。まあ、奇跡の香水、昔はね、30分で1体も出ないとかあったので、
まあ、それに比べると出るようにはなってるんですけども、モンスターによって出現率はだいぶ違うみたいですね。出やすいやつはほんとすごい出やすい。4、5回に1回は出るぐらいの確率で出るんですけども、出ないやつは本当にね、十数回に1回とかしか出ませんので、だいぶ差があります。いや、これはかなり意外だったな。はい、それでは戻ってきました。今日はコメントありがとうございます。転生モンスターは強いやつはなかなか出にくくないですかという、コメントなんですけども、その通りですかね。どうなんだろうね。強い敵というわけではなくって、まあそのモンスターによって出にくいやつがいるみたいです。アモデウスは結構強いけども、あいつはすごい出てきたのよ。結構高レベルのやつだけども、結構出てきた。で、地獄のドアボーイ、あいつも、結構レベル高いけども、出にくかった。なので、おそらくだけども、レベルとかではなくって、モンスターによって、出やすい、出にくい、があるのではないかなと思います。転生モンスター、確か48体いるんでしょ？確か48体ね。なので、まあ、その中に、数体出にくいやつがいてもおかしくないですね。でも、昔はね、何度も言いますけども、30分間で一度も出ないとか、もうザラだったんで、だいぶね、いい時代にはなりましたよ。図鑑も集めやすくなったと思います。はい、ということで、今日はこういう結果でした。では、またやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そして、チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。